はい、太陽です。横田的卒業ソング、春歌、桜歌ということで、続きましてミセスクリーンアップルさんの春秋歌いたいと思います。早いものねと心がささやいたい。言われてみれば、うん、早かった。 また昨日と同じ今日過ごしたそんな言葉が繰り返してた憧れ理想とたまに喧嘩をしたどうしても仲良くなれなかった青さのかけらが行き交うがやっぱり摘み取ることはできなかった 大嫌いだ。人が大嫌いだ。友達も大嫌いだ。本当は大好きだ。明日が晴れるならそれでいいや。明日が来たるのならそれでいいや。 いいや「あなたが笑うなら何でもいいや」「や世界は変わりゆくけどそれだけでいいや」「やありがたいね」と心がささやいた言われずっともちゃんとわかった」 また昨日と同じ今日を過ごしたそんなことばかり思ってた涙や笑いも少なかったりした実はそんなこともなかった春がいぶく桜の花も舞いはせずただ日に照らされていた大嫌いだ 今日が大嫌いだ昨日も大嫌いだ明日が大好きだいつかいつか見つけてくれるのならいつかいつか大切に思えるならあなたが生きてさえいれば 何でもいいや。私が生きてるならそれでいいや。それでいいや。それがいいや。 大嫌いだ。人が大嫌いだ。友達も大嫌いだ。本当は大好きだ。